吐き出し切った後に上げてみてください。じゃあ行ってきます。行ってきます。行ってきます。やってみます。行きます。美容整体の大倉美希です。このチャンネルはエステ整体の成果をもっと高めるためのセルフケアなどをご案内しています。今日はダイエット、送信エステなどにいらっしゃるお客様の中にも多い、なんか胃がぽっこり出てきたみたいなことありませんか？で、そんな方のセルフケアをご紹介したいと思います。結構ダイエットをするときにスタイルとして気にされるのって下っ腹が出てるなとか、なんかお腹が太くてスカートがとかっていうのもよく聞くところですけれども、胃がぽっこりってどんな感じっていう部分なんですけど、私ちょっとね残念ながら出てないんですけど、こう肋骨のとこありますね。でこう肋骨のとこがこうやってねつながってますね。ここが出てるってわけですね。本当になんかね、寝てる状態だと分かりづらいけど、こう出てるっておっしゃるわけです。でこれがじゃあどうしてここが出るのかっていうところをまずお伝えすると、いくつか理由があって、まず一つが息を吐き出しきれてないっていうのが一つの原因だっておっしゃってる先生も非常に多いです。で確かに息を吐き出しきって下までスーッて横隔膜をこう下げていくと、このね腹筋の深いところにズーンっていうなんか深い筋肉痛みたいなのを感じるわけですよ。ちょっとこう今息吐き出し切ってみてほしいんですけど、だいたい7秒から10秒ぐらい吐き出し切ったところあたりからこの辺に腹筋のこう筋肉の感覚を覚えると思うんですけど、ちょっと一回吐いてみますか。いきます。やってないしねってね。びっくりした。途中止まっちゃった。吐き出し切って。で、ただ、この部分で吐き出し切った時に、なんか力入ってんのかわかんないな、みたいなのが多いと思うんですよ。で、実際のところを言うと、もうなんかぽっこり出ちゃってお腹が出ちゃってっていうと、まず筋肉が足りないわけで、吐き出し切ったところで自分の筋肉の使い方なんて結構な確率で忘れてらっしゃるんですよ。思い出さなきゃいけないんですけど、もしかしたら一回もやったことないかもしれないですけど、で吐き出し切った後にこれで力が入ってないなって思ったら、そのまま息を吐き出したまま止めてちょっと起こしてください。こう息を吐き出し切った後にちょっと起こすというか、ちょっと伸ばす感じ、ここってやるとちょっとここに腹筋痛感じるんじゃないでしょうか。という感じで、なんかこう横隔膜を下に下げ切って中の筋肉が使えてるかっていうのが、一つここが出ないためのトレーニングにはなるんですけれども、もう一つ私もこういろんなの見てて面白いなって思ったのが、そもそもこの肋骨のところあたりの筋肉、大胸筋やらこの小胸筋のところが凝り固まっていて、息を吸った時に広がってませんよっていう先生がいらっしゃって、広がってないからここが広がらないから、こっちは浮遊骨って言って骨がつながってないところなんで広がりやすいわけですね。こっちは固まっちゃうともうくっついてるから広がらないってことになっても、息吸う時に空気入んないとしょうがないんで、入った時に下が膨らんでるからこっちが肋骨がどんどん広がって、なんかブラとかも若い時は65だったのにな、70だったのになが80みたいなことになるわけですよ。なので、そこをここの上の部分をほぐして呼吸をした時に上が広がるような状態を作ってあげると肋骨が締めれますよっていうやり方もあるようです。ただこれは緩ませてやるっていうのはいいとは思うんですけども、やっぱり私たちこう送信エステとかでサイズ測ってリアルな数字でやらせていただいている側からすると、ちょっと緩めるだけじゃちょっと弱いかなというか、成果が出るにはちょっと弱いかなという感じですけども、補助的にこういう上部のところを緩ませることで根本の原因を解決するっていうセルフケアとしてはいいと思います。実際この肋骨の下のところを締めるっていうことを意識し始めてから、
本当に実際つけてるブラのアンダーが本当に緩くなりました。意識してやっていくと、なんかここってもうさ、骨だから締まったりとか細くなんないんじゃないのって思ってる方でも諦めずにやってると成果出る部分ではあるので、ぜひやっていただきたいんですけれども、実際こういうふうに立った状態でやってもいいですし、寝た状態でやることもできると思うんですけども、今日は分かりやすいようにちょっと寝てやっていこうかと思うので、実際やっていこうと思います。レッツトライ。では早速やっていこうと思います。でまず今日やっていく工程が3つですね。で1つが胸を開いていく、息をしっかり吸い切れるような、背中が固まっている人も非常に多いと思うので、持ってる方はストレッチポールだったりとかやっていいと思うんですけども、ない方はタオルケットとかでだいたい10センチちょっとぐらいのこの筒状のものを作っていただいて、コロコロこうね回していくとこうやってこの形ぐらいになるので、背中に対してこの肩甲骨のところからこの腰の骨ぐらいまでの長さぐらいに揃えてやるといいと思います。っていうのをやって、であと肋骨周りを広げて緩めて、で、最後に息を吐き出し切って深い深層の筋肉をトレーニングしていくっていうのをやっていこうと思います。では、これで胸を開いていくような位置なので、あまり下すぎても開きませんし、上すぎてもちょっと頭が上がっちゃうと思うので、そうですね、懐かしい感じでいくとこう赤ちゃんをおぶってるようなぐらいの高さですかね。でこんなぐらいの高さに置いていただいて、あとはね寝てから調整できるので、これで寝てみてください。で寝た状態になっていくと、なんか胸がねこう開いていくような感じと、胸を張れるような感じっていうのを感じると思うんですけども、これ腰が痛い方とかいらっしゃったら、これ無理せずにこの工程はすっ飛ばしてください。で、大丈夫な方はこれそれこそバストアップとかでもいいと思うんですけど、まず腕を上げていただいて、ここ肋骨のところが広く出るような状態にします。プラス腕も少しストレッチして伸びると思います。で反対の手でこの肋骨周りを10センチぐらいの螺旋で手のひら全体で温めるように、摩擦していって、で、くるくるくるだから3回ぐらいでこの脇の横ぐらいまでいけると思います。でこれで3回下から上下から上で3回やっていったら、今度は上下に123で、だいたいこれで上行く時も下行く時も筋肉と骨をこう少し優しくほぐし伸ばすような感覚で20回ぐらいやっていきます。で温まってきた感覚ある方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。で、もちろん反対側っていうのもやっていきます。でこれが終わって肋骨周り、あと鎖骨のところですね。鎖骨のところも布があると多分、クリームがあればクリームでもいいですけど、なかったら布地があった方がやりやすいので、布がある状態のでここを鎖骨の下を指のこの第1関節第2関節のこの平らなところ、だいたい2本指ぐらいでできると思います。摩擦してだいたい20回ぐらい行ったり来たり往復で温めていきます。でこれもなんか温かい感じがあって、痛みとかがなければだいたい30秒ぐらいやっても、こっちもそうですけど少し長くやっても特別効きすぎて痛くなる主義ではないのでやってみてください。でほぐれてきたところで、これちょっとずっとこれやってるのが辛いなって方はこれ取っちゃってください。で取っていただいて、で実際息を吐き出し切るっていう工程に入っていきます。これ膝を立ててもいいですし、足を伸ばしてもいいですし、どっちでも大丈夫なんですけれども、踏ん張りやすいというか力入れるところのポイントが分かりやすいようだったら膝立ててやってみてください。で息を、よくロングブレスとかでもあったと思うんですけども、だいたい3秒ぐらいで吸って7秒で吐くっていうのを、頑張れたら10秒ぐらいかけて吐き出し切るっていうのを細く長く吐き出していってください。でこれで息を止めた状態でこのまま引き上げるか、
これ腰痛い人これも無理しないでください。痛い人はちょっと痛いかもしれないです。でこれを、3回まずやってみましょう。いきます。で息吐き出し切って上げる。伝わるかしら。でもう一回戻して吸って、でゆっくり上げる。でこれ、見ててなんとなくわかると思うんですけども、腹式の呼吸というよりはどちらかというとピラティスとかに近いような、胸でやっていく胸式の呼吸でやっていくことで、この胸周りっていうのの筋肉を動かしてあげてほぐして、あとは深い部分をトレーニングしていくっていう運動になっていきます。でもう一つ、なんかちょっとこれじゃ物足りないな、もうちょっとダイエットしてる感じでやりたいなっていう方とか会う方がいたら、今度はお尻を上に上げ、吐き出し切った後に上げてみてください。じゃあ行ってきます。行ってきます。行ってきます。やってみます。いきます。で吐き出し切ったらこのままぐーっと上げてきます。でゆっくり下げて、でもう一回吸います。でその時に今吐き出し切ってから上げたんですけど、もう一パターンとしては吸って上げて筋量がある方とかだったらより効いてる感じっていうのはこっちの方が感じるかもしれないです。でゆっくり下げて吸いながらで吐き出し切る。最初のうちは 2,3 回という動かし方確認するっていう感じでいいと思うんですけれども、実際には10回ぐらいはやっていただいて、でだんだん慣れてきたら回数を増やして、朝晩やるとか2セット3セットやるとかっていうのをやっていくといいと思います。はい、では今回のぽっこりのトレーニングとストレッチいかがでしたでしょうか。やっぱり中年太りって言ったらちょっとこう響きは悪いですけれども、ただ太っていったっていうよりはなんかちょっとおじさんおばさんっぽく見えるっていうのが、ここがぽっこりしてる感じの、ボディラインなのかなと思います。でここを締めていくことでやっぱり若いボディラインを作っていけるっていうのもありますし、あとはバストアップに関して言うとアンダーがやっぱり最初に言った通り引き締まっていくとバストのトップとの差が作れて、より綺麗なバストのラインの土台みたいな部分が作れるので非常にバストアップにもいいと思うので、そういうのもしたいなって方はやってみてください。でこの動画がいいなとか面白いなと思っていただけた方は是非チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。またね。